アトラス、シダーシダーあるいはシダーウッドは、針葉樹を中心とする広い範囲の樹木を指す概念。ラテン語、キリシア語由来の英語。綴り上の E は、超音の、愛、であり、従って、標準的なかなン社としては、シーダー。このほか、セダーとも言う。語源については、ヒマラヤスギ族語源を参照。本来は、ヒマラヤスギ族を指すものである。英語圏において、 類似の樹木にもシーダーの名が付けられた結果、植物学的な分類と必ずしも一致していない。シーダーの日本語への翻訳に際しては、杉に置換することがある。日本では、杉と呼んでいない樹木がある。これらシーダーの幅広い用法は、日本における杉と松という用語の広がりとの、相似性について、別途研究があると良い。シーダーと呼ぶ樹木には、材木や精油として利用されるものもある。 日本ではシダー、シダーウッドとカタカナで呼ぶことがある。ヒマラヤスギのハシダーは厳密には松木松下のヒマラヤスギ族を意味する。一見類似の樹木や香りの強さという共通の特徴を持つ樹木にも一般名称としてシーダーの名が付けられた。これらは植物学的な分類によって行われたものではない。ためヒマラヤスギ族以外にも 名称にシーダーを含む樹種が多い。レッドシダー、ホワイトシダーに関しても同様である。このため、シダーは、ヒノキカのスギ族、ヒノオキ族、白神族など広い範囲の針葉樹や一部の紅葉樹をも指すこととなった。以下の表では、英語圏において、シーダーの名で呼ばれる植物について、言語的要素に着目して英語名、学名、日本語名について列記する。 日本語名には、標準和名のほか、通俗名、流通名も含む。植物学的な記述については、各項目を参照されたい。日本の杉は、英語で、ジャパニーズシダーと訳されることが多い。杉は、本来のシダーである、ヒマラヤ杉族には属さないので、植物学的な分類とは相違した名称である。日本の杉について言及する場合、 日本語の杉を平気した方が混同は少ない。また、ここから、日本では、シダーの英語名を持つ樹種を日本語で、杉と訳すことが慣例となった。松下に属する本来のシダー、ヒマラヤンシダーには見落として、ヒマラヤ杉が与えられたのをはじめ、ヒマラヤ杉族のレバノンシダーに、レバノン杉が、また日の木か黒部族のウエスタンレッドシダーに、ベースギが与えられたのはこのためである。 一般的な英和辞典には、語尺としてヒマラヤ杉、杉が挙げられる程度であるため、シダーと呼ばれる樹木にはヒマラヤ杉属に属さず、また杉と近縁でもないものが多く含まれることが、感化される。例えば小説スノーフォーリングオンシダースが映画化されて、日本で公開された際、タイトルがヒマラヤ杉に古雪と訳されたが、作品の舞台で樹林を成しているのはウエスタンレッドシダーであり、 ヒマラヤ杉は自生しておらず、語訳である。アコースティックギターの材料の木材として使われる、シダーは、ベースギである。声優において、シダー、シダーウッドとされるものには2種類ある。一つは、ホワイトシダー、シダーアトラスなどとも呼ばれる、アトラスシダーである。もう一つは、レッドシダー、シダーバージニアなどとも呼ばれる、鉛筆白芯である。ありがとうございます。